今からどちらがくしゃみが先に出るか勝負したいと思います。レディーゴー。相手寝れんの？寝てる。普通じゃないか。あー気持ちいい。バスロマンの効能が覚えられるんですよ。そうだったのか。センター僕なんですけど。あ、すいません。心も体もポッカポカ。効能いろいろバスロマン。そうやばいやばいやばい。負ける、俺負ける。負けたくない。負けたくないもん俺は。地球環境のこと考えに考えたら進化した。これがスバルのエコカー進化論。あれそう黙って。スバルの K オマールエンジンは考えた。地球環境のこと考えに考えたらくそ。これがスバルのエコカー進化論。なんとリッター30キロプレオプラス誕生。当たります。すごい人ね。負けたくない。マジ負けたくない。うちも来るよ。お、分かってるね。気持ちもおそばもシャキッと。やっぱりどん兵衛食べなきゃ。うっしゃー、したかった。